やあみんな、私はかよわき生命を守護する組織ギャラクシーレスキューフォースに所属しているウルトラマンリブットだ。同じくソラです。今日は我々ギャラクシーレスキューフォースの日常や秘密を少しだけ覗いていってもらおうと思う。ゆっくり楽しんでいってくださいね。うん。くそ、空を追わなくちゃ。リブット兄ちゃん、怪獣はオイラたちに任せて。お前は空の元へ行け。死んでも助けろよ。だが、オイラたちを信じて。仲間だろ。ありがとう、二人とも。行くぜポッコラ。フォーメーション G の7だ。バッテン。ソラ。おお、追いついてきたのか。だが、見たところ連戦の疲れで立ってるのがやっとって感じだな。目を覚ませソラ。私がわからないのか。無駄無駄、妖術を解くことなど不可能。俺はこいつの科学力を利用して全宇宙を支配してやる。邪魔をするな。思えば、どんな時もそばに君がいてくれた。これから先もそうであってほしい。しつこい男は嫌われるぜ。まだ立ち上がるか。そうだ、君は私が命に変えても助け出す。くそ。おい女、俺にエネルギーを注入しろ。フルパワーの光線で仕留めてやる。エネルギー注入。いいぞいいぞ、どんどんパワーがみなぎって。来ないな、おかしいぞ。なんだ、体の傷が癒えていく。まさかリブットにエネルギーを注入しやがったのか。なぜだ。聞こえたからよ、リブットの声が。ソラ、ありがとうリブット。そんな、奴らの絆の力が妖術を上回ったとでも言うのか。くそー、こうなれば怪獣軍団集結。リブットとソラに一斉攻撃だ。シールドフルール。何、私だって守られてばっかりじゃないんだから。助かったソラ。だがこの数相手にするのは。心配いらないわ。ギャラクシーレスキューフォース出動。そこまでです。ギリギリギリ。基地のロックは解除しておいたわ。無事かお前ら。はい。各位光線用意。了解、光線用意。発射。本当に行っちゃうのね。ああ、今回の事件で己の力不足を痛感させられた。私はもっと強くなるために地球へ向かう。近頃怪獣の出現が頻繁に報告されているしな。そっか、
私ももっともっとすごい発明ができるように頑張る。君ならやれる、絶対に。頑張ってね、リベット。ああ、それじゃ。確か怪獣の出現が報告されたエリアはマレーシアという国だな。よし、ギャラクシーレスキューフォース、ウルトラマンリブット出動。全てを手が